ズム・オブ・ワールドへようこそ。でも残念なことにご覧のような教訓のため今回のショーはキャンセルせざるを得ません。ミッキーたちもとても残念な気持ちでいっぱいです。そこでいつものショーをお届けできない代わりにミッキーの提案でショーの中でゲストの皆さんも参加するダンスをこれから一緒に踊りたいと思います。短い時間ではございますがミッキーたちとの楽しい時間をお過ごしください。Everybody clap your hands! Everybody clap your hands! みんなリズムに乗ってるかい？みんなリズムに乗ってるかい？これがリズム！準備はいいかい？準備はいいかい？踊りは簡単真似をし